どうもこんにちは、岡田です。今日はですね、 PC モニターなどに引っ掛けて使えるデスクライトのご紹介をしたいと思います。で、今回ご紹介する商品はこちらですね。 BenQ のですね、スクリーンバープラスという商品です。こちらはですね、 BenQ さんからご提供いただいた商品なんですけども、今までですね、僕がデスク周りで使っていたデスクライトと違ってですね、めちゃくちゃおしゃれです。でモニターに引っ掛けて使うタイプなので、場所も取らなくてすごく高級感があって、在宅ワークしている人にはすごく良さそうです。ということでですね、今回はですね、この商品を今から開封していってレビューしていきたいと思います。このデスクライトは結構いいやつなので、この外箱とかもすごいかっこいいですね。ではちょっとね、開けていきます。はい、と中開けてみますと、こんな感じになっております。まず日本語対応の説明書入っております。そしてこの中にですね、ライトとその他のパーツが入っています。一つずつ出していきますと、まずこちらが、これモニターに引っ掛ける台みたいなやつですね。小さいこのね、輪っかになっているところ、ここに LED のね、バーライトをここに取り付けるっていう形なんですけど、ここの飛び出てる部分ですね、これをモニターに引っ掛けるっていうような形です。結構重さがね、しっかりあって、重りがね、結構しっかりあります。そしてこの細長いのが LED ライトのバーになってます。まあ、素材感とかもすごくね、高級感があってしっかりしています。で、ここのところケーブルね、 USB-C を接続して使うっていう形です。そしてこれ付属品3つ目です。これがですね、僕の中ではすごいね、この商品のね、ポイントとなる部分ですね。デスクライトとかって結構ね、ケーブルのね、途中にスイッチがついてたりすることあるんですけど、これはですね、モニターの下とかに置いてこう手動でね、調節したりとか色味変えたりとかできるというね、コントローラーですね。これがあるっていうのが、まあ一つ僕の中では大きなポイントです。このコントローラーの先につながっているケーブルですね、それがまずこの USB のタイプ A の形している分ですね、これはあの給電用に使う分ですね、電源供給をする USB タイプ A です。で、こっちがタイプ C になってるんですけど、これが LED のバーのところに取り付けるタイプ C になってます。で、これがコントローラーから伸びている途中のところで二股になっているっていう感じですね。付属品としてはこんなところです。で、ちなみに言っておくと、これね、電源供給するのがコンセントとかはついてません。で、コンセントで使おうと思うと、あの USB の変換のね、コンセントとかがあれば、そこに挿すと給電できるという形です。ではですね、早速ですね、これをモニターの上にね、取り付けていきたいと思います。まずですね、これカチッとこれ組み合わせとかないといけないんで、これね、こんな感じに横から見るとこんな風になってて、前から見るとこんな風ですね。ここにカチッとね、はめ込みます。で、はめ込むとこんな感じでね、ここに USB-C の端子が来るようにはめ込みます。で、ちょっとこれね、角度を変える遊びみたいなのがあるので、これでね、ちょっとした調整はできます。はい、では今回はこのデスクのところで設置しようと思います。はい、これがですね、アップルのですね、新型で出ている iMac になります。この iMac の上のところにつけていきたいなと思ってます。このデスク自体も結構ね、コンパクトなデスクなので、モニターの掛け式のデスクライトっていうのがね、場所を取らなくてすごくいいです。はい、ではまずこの先ほどね、結合したこの照明の部分ですね、ここに、ケーブルですね、 USB-C の端子の方を差し込みます。はい、こんな感じですね。で、これをですね、モニターの上に引っ掛けます。はい、ここにちょっと引っかかりがあるので、こんな感じでね、もう軽くポンと乗せるだけで設置が完了です。はい、取り付けてみた感じ、こんな風に前から見るとなってるんですけども、これちょっと今気づいたんですけど、この iMac の場合はここのカメラのところですね、ちょっと隠れてしまいますね。ちょっとこうカメラの部分をずらすような形でやった方がいいかもしれないですね。まあ普通の PC モニターって基本まあここにカメラついてるのであんまりないと思うんで問題ないと思うんですけど、 iMac の場合はここにカメラついてるんで、まあそれが注意点ですね。まあただ僕の場合は基本このパソコンでカメラ使うことはあんまりないんで、この真ん中のところに設置しておきます。はい、そして次ですね、この二股になってたケーブルの USB タイプ A の方ですね、これ給電のケーブルになるんで、僕の場合ここに電源タップがあって差し込むことできるんで、ここにね、取り付けたいと思います。はい、で、こんな感じでモニターの下にですね、このコントローラーを出してきておけば、これでですね、操作ができるということですね。で、まあ見ていただいてわかるようにですね、スタンド式のデスクライトとかだと、やっぱりね、スペースが狭い場所だと邪魔になったりしますけど、
モニター掛け式のデスクライトだと本当にね、小スペースな場所でも使えるというのがポイントです。邪魔にならないですね。普通のデスクライトとかだったらモニターのところに遮ったりすることもあるかもしれないんですけど、まあ、そういうのもなくしっかりモニターを見ることができます。ちょっと一回部屋の照明を消して試していきます。今ですね、撮影用の照明を全部落としました。これ部屋薄暗い感じになってるんですけど、まあ、僕の部屋ですね、天井の照明だけをつけた状態だとこのぐらいの感じのちょっと薄暗い感じになってます。で、まあ僕の中での今回のですね、このデスクライトの一番の目玉ポイントと言ってもいいぐらいなんですけど、まあこの手元でですね、明るさだったりとか色温度をですね、簡単に調節ができるというところですね。実際にね、やってみたいと思います。まずですね、スイッチを入れます。ワンタッチでですね、電気がつきます。で、明るさとかもすごく明るくて綺麗ですね。で、これはね、今一番明るい状態にしております。ではですね、色温度の変更とか輝度のね、明るさの変更とかをちょっとやっていきます。このダイヤルをね、くるくる回すだけでね、その変更ができるんですけど、まずは明るさの調節です。14段階のですね、明るさの調節ができます。今はですね、これ一番明るい状態です。で、このダイヤルをくるくるっとこう回していくと、こうちょっとね、明るさが暗くなりました。で、もう一回上げていきます。これが14段階で明るさが変えれます。一番明るいのと、これが一番暗い状態ですね。まあ一番暗い状態でも優しい光でね、この辺りデスクのところを綺麗に照らしてくれます。これ一回消してみますね。どんだけ違うか消すとこのぐらいです。で、これつけると、これ一番明るさが低い状態でこのぐらいの明るさで上げていくと、14段階上に上げるとすごくね、明るくて手元が見やすいです。そして次、ボタンで切り替えて色温度変えることできます。色温度はですね、まずこれが 2700K のちょっとムードのあるオレンジっぽい色ですね。まあリラックスしたい時にこういう色味だとね、すごいね、落ち着く感じがあります。そして逆に 6500K のちょっと青白い色に変えてみます。これが 6500K ですね。まあ、すごい色味が青白っぽい感じで、まあ、集中したい時、仕事に集中したい時とかはこの色にするといいと書いてあります。まあ、こんな感じで自分好みの色にも設定できますし、明るさもですね、調節できるので、まあ明るすぎるって方はちょっと暗くしたりとか、まあ、その部屋のね、イメージに合わせたり自分好みに調節ができます。で、しかもこれ電源のオンオフとかはもう簡単にワンタッチでこうポチッと押すだけでできるんで、すごくね、このコントローラー便利です。で、あともう一つすごい機能があるんですけども、このデスクライトですね、自動調光機能っていうのがついております。ちょっとそれ設定してみます。はい、今その自動調光機能のボタンをオンにしました。で、そうするとですね、今この部屋の環境に合った明るさで自動に調節してくれるんです。まあ、例えばですね、昼間カーテン開けてる時とかはすごい明るい光が入ってくるんで、ここのね、ライトがこう明るくなったりとか、夜になったら明るくしすぎると眩しかったりするので、ちょっと暗くなったりとか、まあそういう調節をここのセンサーのところで感知して自動で調節するっていう機能もあります。ただこの機能はですね、色温度に関しては中間ぐらいの自然な色味の 4000K に設定されます。なので、オレンジっぽい 2700K とかに調節して自動調整っていうのはできないみたいですね。ただまあこう自動調整にしていると回してくれるので、すごい便利な機能です。で、このライトのですね、いいところで言うと、この画面にですね、ライトが反射しないような角度になってるんですね。ちょっとこれ角度調節これ見てみますと、これちょっとゆっくりやっていきますね。そうするとこのね、今影になってるところ、こうまっすぐになってると思うんですけど、これをちょうど真下のところでモニターにこう光が映り込まないように、ここピシッとね、真下のところ照らしてくれるんですね。普通のスタンド照明とかでやっていると光がこう横に広がるようになるんで、この辺とかにねつけてると、こっちに、ね、反射しちゃうんですよね、こっち側のモニターに。そういうのがちょうどないようになります。だから目いっぱいこのモニターのこのすぐ下の部分からこのデスクの端の部分まで、ここの作業領域の部分が非常に明るく綺麗になります。まあ映り込みの反射とかもないんで、目にもすごく優しいということですね。で、一応ですね、これリモコンの操作方法だけ簡単に説明しておくと、まずこの一番左のこのね、四角いマークがついたボタンは、ここを押すとですね、ここ周り緑色に光ります。これが自動調光機能のオンボタンになります。
で次ですね、この右側の何も印書いてないボタン、これを押すと右側がですね色温度を設定するようにできます。ここに今色温度を設定する方に白いランプがついてると、ここを調節すると色温度がねこう変わるっていう感じです。で次ですね、ここもう一回押すとこっちにね白いランプが映ります。これが輝度を調節する、まあ明るさの調節ですね。こう上げていくと明るくなって、こう下げていくと暗くなるっていう、まあそれをここでですね切り替えれるっていう感じです。でまた自動調光機能をオンにすると、色温度は 4000K で明るさがその部屋の環境に応じて設定されます。まあここがセンサーになってて、それでねその環境の光をね測ってくれるっていう感じですね。はい、ということで本日はですね BenQ のスクリーンバープラスのご紹介させていただきました。価格はですね 15,900円とデスクライトの中では少しお高めなんですけども、まあ、その分のですね価値はね十分あるんじゃないかなと思います。まあ、このね外観のデザインのおしゃれさとかで、素材もすごくいいので高級感とかもありますし、まあ、ライトとしてのね性能もすごいいいです。このコントローラーでね手元でね操作できるっていうのもいいですし、モニターのこのすぐ上のところから、上からこう下に照らしているので、何か書き物したりするときにもねすごくいいなと思いました。まあ、家でですね仕事している方にはぜひね試していただきたい商品ですね。また詳細に関してはですね概要欄の方に商品リンクの方も貼っておきますので、まあ、そちらからチェックしてみてください。それではですね本日はこんなところで終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら。